こうして大間まで来たわけですけれども、今回のツーリングの目的は何でしょうか？これはガイドです。背景情報からもう感づいてらっしゃったかもしれません。北海道は2回目となりまして、前回は小樽に入って稚内へ行き、そしてオホーツク海沿いに南下して知床を回って旭川へ、そして富良野を通ってで苫小牧という、そのようなルートで回ってきました。ですから今回は前回、まだ行ったことのないところを回っていきたいと思います。こんなルートを設定してみました。主には道東、恵林も、そして道南方面、こちらをこうぐるっと回っていきたいと思います。どんな風になるんでしょうか？このぐらい走るという予想を立てています。そして野心的な予算計画を立てています。かなり切り詰めています。そしてこの時期ですから、気温一桁から30度近い気温まで対応しなければなりません。荷物もよく選んで決めていきます。お金をかければいくらでもこう荷物を少なくできるんですけれども、お金をかけずに荷物をどこまで積むかっていうのはなかなか考えどころです。そうですね、たくさん持ってけば安心度は高まるんですけれども、自由度は少なくなります。そのバランスで持っていくものを決めていきます。前日に一回テスト走行をしてみました。さあ、それでは北海道本番です。